ヤッホー、エミネです。はい、今日は久しぶりのメイクていうか久しぶりの美容系チャンネル。私ね、最近ね、三越銀座の方でですね、デパコスをたくさん大量に買ったのね。まあなんかアットコスメとか行ったりするとき、まあ結構バーって買うんやけど、久しぶりにもうちょっと元気だったので、ちゃんとがっつりとカウンターで買ってきて、オールデパコスで久しぶりにお顔作ったらめちゃめちゃ激漏れしたのね。ツヤとかこれラメの感じとか発色とかやっぱすごいなと思ったので、今日はほぼオールデパコス縛りで最近の毎日メイクをやっていきます。普段から使ってるデパコスもだし、あの絶対買ってって思うものがたくさんあるので、おすすめのものだけを厳選して紹介していきます。じゃん、アイアムの化粧水、いつも使ってるやつです。じゃん、わかるかな、このツヤ、このツヤ感わかる。細かいパールが入っててピンクっぽいプリプリ肌になるのね。一時期完売してさ、どこにも売ってなかったみたいなやつで、私特に乾燥肌でちゃんとしっとりさせとかんとマジでカピカピになるよね、肌が。はい、ではこれが塗り終わりましたら、次はファンデーションです。はい、これで伸ばしていきます。この下地ね、結構広がるけん、あの少量塗り広げるくらいで大丈夫。はい、じゃあ次、じゃん、ランコムのターンイドルウルトラウェアリキッド O の01番を使ってます。これも結構伸びいいから、まあそこそこでいい。本当にね、このファンデーションめちゃめちゃ綺麗だよね。大好き。コンシーラー、ディオールスキンフォーエバースキンコレクトコンシーラー、カラーは0の N。 このスポンジは&Bのスポンジです。で、私の目標は30代40代の中身がずっしりと詰まってきた年齢の方でも、美貌は年齢とプラスされてなんか色っぽく艶めいてますみたいなお姉様方々、私大好きなのね。ずっとそれをね、目標に20代前半から頑張ってきたから、いよいよ本腰入れなきゃいけない年になってきたから今頑張っているところです。はい、フェイスパウダーはエレガンスのラプードルオートニュアンス1。エレガンスのフェイスパウダー本当に綺麗。多分このパフじゃなくて普通のもっといいパフがあるんだろうけど、パフまでまだ探れてなくて、なんかおすすめのパフあったら教えてください。ではベースメイクはこんな感じ。どう、ツヤっぽくない？ツヤ感はしっかりあるけど、意外とベタついたりはしてないから、セミマットの肌で崩れにくいです。真似してみてください。ファンデでね、ツヤ感作るっていうよりも下地とかでしっかりとツヤ感あるものを仕込んでおいた方が崩れにくいツヤ感は出せるかなって思います。じゃあ眉毛、眉毛はごめんなさい、ちょっとデジャブで描いていきます。アイブロウとかは買うの忘れてました。日々結構美容に気をつけていたりとか、まあ好きでやってるからさ、私のモットーは昨日の自分より今日の自分の方が絶対漏れてないと嫌なのね。昨日と同じとか嫌やし、昨日と全く違う自分じゃないと絶対嫌なの。昨日漏れたとして、じゃあ昨日と同じメイクをするとか、そんなの絶対しなくて、1週間後とかじゃなくて次の日進化してないと嫌だから、前日のちょっと反省点、外出たりしたらわかるやん、今日ちょっとリップの色から合ってないなとか、このファンデの塗り方ちょっと微妙やなとか、このアイシャドウなんか発色いいなとか、なんかいろいろあるやん。そういうのとかも次の日のメイクに活かしながら、あとはスキンケアとかも、最近の肌ってちょっと乾燥しがちやけん、今回ちょっと浮いちゃったけん、明日はもうちょっと保湿ちゃんとしようとか、その日の状態に合わせて次の日からちゃんと調節を毎日毎日絶対していくって感じ。わかるかな。毎日、あ、なんか今日違うねって思われたいって思ってる。あとね、気をつけんといけんのはね、食べ物やな。私今の今ではあんまり食べ物気をつけられてなくて、マックとかも全然ゴリゴリ食べちゃうし、お野菜とか重点的に食べてるかって言ったら野菜嫌いやし、それを補うための栄養サプリ取ってるかって言ったら、その取ってないし、その食べ物って体を作るし、肌を作るし、髪の毛も作るし、もう全ての源になると思うけん、これから30代に向けて私は改善していかないとなっていうものはやっぱボディメイクと食べ物やな。はい、眉毛はこんな感じです。はい、次アイシャドウです。じゃん、ディオールのサンククルールクチュールアイシャドウ、これがね429番のカラーです。私が普段使うアイシャドウの色よりはこの色が一番使いやすいんじゃないかな。ミネが使いやすそうだなっていうカラーです。これは最近カリーンとあのメイク動画を撮って、そのメイクでしてもらった時にちょっと暖色系のカラー可愛いなと思ったの。だからちょっとピンク見すぎない暖色系カラーのパレット買ってみた。このカラーをアイホールにのせていきます。
やっぱ発色が本当にいいよね。結婚式がね来年の9月やけん全然まだ日程はあるんよ。それまでにやりたいなって思うことがいろいろある。結構毎月美容にお金かけててなんかやってることが多すぎでも上には上がいるからさ、全然声を大にして私めちゃめちゃやってますってわけではないけど、なんかたまにちゃんと自分を認めてあげたいなって思うことがある。毎月肌のためにさクリニックに2回行ってさ、お薬も毎日飲むじゃん。まつげ、髪の毛、カラートリートメントでしょ。あと矯正、あのマウスピース毎日やってんじゃん。ちょっとでもシワが出てきたりしたらヒアルロン酸入れたりするでしょ。ネイルっしょ、送信エステでしょ、ホワイトニングも行ってます。あ、ごめんなさい、ここの明るいカラーを二重幅にのせます。これめっちゃ薄くていい。ちょっと筆にのせて塗っただけで発色する。やっぱすごいよね。この赤っぽいカラーのところをちょびっと取って、この下まぶたのね際にのせていく。下まぶたの際のところにちょっと赤っぽい色のせるとかわいい、なんかあざといキュルキュルって感じの目元になる。こんな感じ。一旦涙袋を描くわ。じゃん、ちょっとこれプチプラです。セザンヌの各二重アイライナーでまず涙袋薄くでいいです。あとは私ここのね人中のところ、ここの唇の山、ここにも入れておきます。どう、可愛くない？ぐんちょんって足すだけで可愛いっしょ。じゃあこれボビーブラウンのロングウェアクリームシャドースティックゴールデンピンクっていうカラーなんやけど、これはカリンのなんかメイク動画撮った時にカリンが塗ってくれて、多分このカラーやと思う。カリンこれこれがねめちゃめちゃ綺麗でね、買ってみた。こんな感じ、爆誕するっしょ、すごくない？でこのブラウンのところを細い筆に取って目尻の下まぶたの際に引きます。はい、ノーズシャドウじゃん。スクールフォースクールのモダンっていうカラーを使います。ごめん、これはプチプラ。ノーズシャドウって超大事よな、みんな入れちゃうん？ちゃんとちゃんとさ、ここに影入れてさ、唇の上にも山にもさ影入れたらさ最初の時と違うっしょ。こんな感じ。はい、そしたらちょっと一旦ちょっとこれ使わせて、アンドビーのルミナイジングパウダーヌードグローなんやけど、もう本当にデパコスに並ぶくらい私これすごいおすすめしちゃって、本当にね私大好きなハイライトで、ちょっと一旦これをベースで塗ります。もう一種類ハイライト塗るんやけど、一旦これベースで入れるね。自然な内側からにじみ出るハイライト感をこれで一旦出すって感じ。今回本当にみんなにおすすめしたかったのがこれで、ボビーブラウンのハイライティングパウダー LO1 ピンクグローのカラーで、チークカラーフェイスパウダーってなってるんやけど、じゃん、すっごい綺麗じゃないこれ。こんな感じのねハイライトです。ピンクとホワイトっぽいカラーが2色混ざってるハイライトで、すごい綺麗なの、びっくりしたの。私これ買うつもりなかったんやけど、多分限定で前にあって、わかるかな、肌にのせるとね中華風メイクって感じ、ちょっとなんか純欲風メイクとかに使えそうな、もうチュアンチュアンな、でも色っぽいピンク感は出るから、かなり発光する感じのハイライトなの。やけん最初はさっきのアンドビーのヌードグローのハイライトで内側のハイライト感は仕込んで、これは自然っていうよりもちょっと足してる感は出るんやけど、圧倒的にツヤが綺麗やけん、これを足します。まず鼻先、わかる？見て、かわいくない？このツヤ感が綺麗すぎて、私使ってすぐインスタにねストーリー載せたもんね。したらねみんなに質問で、なあどこのハイライトですかって聞いてもらえたんだけど、本当に綺麗じゃない？やばいでしょ？これはね絶対みんなに買ってほしい。でもねこの量のハイライト一生なくなんねえから、半分の量が欲しいです。ボビーブラウンさん、これをねがっつりと鼻筋にシュンって引くと面長に見えてしまう感じの発光のねハイライトなんで気をつけてください。もう部分使いでいい、この鼻筋にちょんちょんくらいでいい。この目頭のところも、ここにハイライト入れると顔に立体感出てすごい綺麗に見える。こんな感じです。どう、ツヤツヤじゃない？マスカラじゃん、エレガンスのカールラッシュフィクサーマスカラ下地です。これが本品なんやけど、これを買ったらなんかちっちゃいのをもらったので、まず一旦ちっちゃいのから使い上げます。はい、じゃあマスカラです。これがね私最近で大きく変わったポイントなんやけど、エレガンスグラビティレスマスカラのブラック
ックの10番ブラックにしましたマスカラを。今までね目元がちょっと強くなりすぎちゃうかなとか思ってマスカラブラックを使ってこなかったのね今まで1回も。けど最近ねブラックを使ってみたらあの子いつも目力が弱いなって思いよったのが逆にそれいい感じになったよ。私多分目ちっちゃいけんかもしれないけど顔が薄いけんかもないけどマスカラの黒を使うと目が引き締まる感じがしてそこから黒を使い始めました。下まぶたにも塗ったらこんな感じです。ライナーなんやけどごめんなさいこれもプチプラです。ラブライナーのリキッドアイライナーブラウンです。こんな感じ、うん、そしたらチークじゃんディオールスキンルージュブラッシュのカラーが219番のローズモンタージュ。こんな感じのカラーピンクはピンクだけど青み強すぎない感じのピンクやけんパステルカラーとかも関係なく塗りやすいと思う。ただ注意点デパコスのチークってすごい発色がいいんですよね。良すぎるが上につけるのに難しいっていうチークほんとあんまりつけたくないのでポッとしたチークが好きな子とかはいいと思うけどちょっと私逆に難しくてつけ方がね。このチーク自体にもねツヤ感が入ってるパール感が入ってるチーク塗れば塗るほどなんか肌がツルツルツルになります。くるくるって塗っていくとなんか肌が磨かれる感じ。こんな感じどう自然かしら。夜この動画笑った時のこの箱アラサーの春にはなかなか出ないよ。この自然な箱側作らないと出ません。フェイスラインのシェーディング仕上げのリップです。いやこれはでも悩むけんちょっと2個いい色をね見つけてしまったけんちょっと2種類紹介させてください。まず1個目がディオールアディクトリップスティックの1947っていうカラーなんだけどまず1種類がこれね。この色めちゃくちゃ可愛いから。でもう1種類がボビーブラウンでリュクスリップスティックニュートラルローズ315っていうカラーです。これもめちゃくちゃ綺麗。こっちはちょっと深めなカラーって感じでこっちはちょっと明るめ多分これ限定色なんだよね。これ明るめカラーです。こっちはちょっと深いレディーな感じのカラー。悩むな。どうしよっかな。服の色とかに合わせる感じの方がいいんかな。正直今の段階やったらどっち塗っても可愛いと思う。ちょっと一旦じゃあディオールのこっち普段ねあんま塗らないっていうかしない顔かもやけん一回塗ってみるわ。みんなはねこっちのカラー好きそう。なんかさ幸福感あふれる感じのカラーじゃない。このリップやったらちょっと鼻先にチーク入れてこのカラー可愛くない。でもまたちょっと雰囲気違っていいけんもう一色も塗らしてほしい。私ボビーブラウンのリップ大好きでピンクの感じとかくすみな絶妙なカラーの感じが私ボビー大好き。さあどっちの方がいいでしょうか。まあ、これはねなんかねいつもの私だなって感じはする。悩むっしょこれ悩むっしょ。このリップね両方可愛いんだよ。あで最近ちょっとねデパコスじゃないんだけどリップモンスターゲットしました。やっと見つけた秋葉のドンキで。このカラー可愛くない。リップモンスター05番ダークフィグっていうカラーちょっとブラウンめな感じで私これをね何回も重ねるすると結構顔がくすんでブラウン塗ってますって感じになるんやけどピンクとかと重ねて塗ったら可愛いです。リップにちょっと待って一生悩んでいる。どうしよう。まあ普段私あんま塗らないからちょっとディオールの方にするわ。こっちの方がねテクスチャーがチュヤンってしてるツヤ感がすごい綺麗。こんな感じです。じゃあちょっと髪の毛とお着替えをしてきますので待っててください。じゃーん。はい、てことでメイクと髪型、服、着替えて完成しました。このね、セクシーなトップスはゆあちゃんのブランドのミストリアスのニットです。あえて HH トップスだからこういう感じのデニムでヘルシーに合わせてみました。ねえ、わかる？なんかさ、こういうさ、お姉さんっぽいさ、服装とさ、メイクの時にさ、あえてめちゃめちゃスーパーロングな時ってさ、スーパーロングの方がさ、雰囲気出ない？わかるか？地毛もさ、結構長いんやけど、あえてスーパーロングにして正解だなって思います。顔はこんな感じ。フジプラのコスメも大好きなんやけどデパコスはデパコスでデパコスにしか出せないツヤ感だったりとか仕上がりになるんじゃないかなと思うのでまあいい感じで気になったものがあったら織り交ぜながら顔を作ってみてください。今年の秋冬は私ちょっとコーラルめなヘルシーなお姉さんになっていきたいなって思ってるのでちょっと幸福感あふれるようなコスメとかも買ってみたいな。顔なんかブリコしてたね今。言い方めちゃくちゃブリコだったよね。
はい、そんな感じで結構ね動画ごとにこの日のメイク教えてくださいって言ってくれることが多かったりするんやけど、メイク自体はそんなに変えてなくて、まあ、メイク道具とかが若干違うんかなってくらいの差なので、毎日メイクは今回みたいに出して、これがしばらくは続くって感じです。まあメイク道具何使ってるか日々ちょっと忘れちゃうので毎回はお答えできないんですけれども、まあメイク道具が出たら参考していただけたらと思います。まあこんな可愛い格好をしてメイクしたいけど、今から編集しないといけないんだよね。今日別に外に出かける予定はないんだよね。豆とおもちのドッグランに連れていくくらいかな。ドッグランで一番可愛くなってこようと思います。ってことで最近の毎日メイクはこんな感じです。冬のツヤツヤメイクぜひ参考にしていただけたら嬉しいです。はい、ということで今日の動画も最後まで見ていただいてありがとうございました。インスタグラム、ツイッター遊びに来てください。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。